今日も iPad でクリエイトしますか？皆さんこんにちは、平岡です。今日も動画見てくれてありがとうございます。今日はですね、ちょっといろいろね、いつもと違った環境で動画を撮ってるんですけども、まず一つカメラのレンズを変えました。いつもはね、ズームレンズを使ってるんですけども、今回ね、新しく単焦点レンズを買ったので、ちょっとね、いつもと違う画角で写ってるかなというふうに思います。で、もう一個ですね、ヘアスタイルもね、以前まではこうやって下ろしてたんですけども、最近ずっとね、前髪上げてセンターパートだったので、ちょっと久しぶりにね、髪も切ったので下ろしてみようかなと思って、今日はね、下ろして撮影しています。というわけでね、いつもといろいろ違うところがあるんですけども、動画の内容はね、いつも通りやっていこうかなというふうに思います。で、今日ね、何のお話をするかっていうと、動画のタイトルにもあるように、iPad のね、ストレージ管理についてちょっとお話したいなというふうに思ってます。というのもですね、やっぱり結構ね、いろんなコメントとかね、視聴者さんからいただく中で、iPad のストレージ管理どうやってますかっていうふうに聞かれることがね、結構やっぱ多いんですよね。かつですね、iPad でのストレージ管理って結構大きなテーマで、それはもちろんね、iPad の中でストレージをどうやって節約するかとかね、どうやりくりしていくかって話もあるんですけども、もう一点ですね、iPad とパソコンの間でデータをね、どうやって管理してやりくりするかみたいな、そういう話も含まれてるかなというふうに思います。というわけで今回はですね、僕の iPad のストレージの管理方法とか、そのパソコンとの間でね、データをどういうふうに管理して、住み分けてるかとかね、そういうデータ周り、ストレージ周りのお話をね、しようかなというふうに思ってます。iPad を使っていく上でですね、ストレージ管理って絶対避けては通れない問題かなと思うので、今日の動画ね、少しでも参考になれば幸いです。それでは早速行ってみましょう。どうぞ。はい、というわけで今回はですね、iPad でのストレージ管理、iPad を使ったデータ管理についてね、いろいろお話していこうかなというふうに思うんですけども、僕がね、普段から iPad を使ってよくね、扱ってるデータってのは3種類あるかなと思ってます。で、1つが文書ファイル。で、2つ目が写真。で、3つ目が動画っていう風に、大体ね、この3つのファイルを扱うことが多いかなというふうに思ってます。で、僕はですね、この文書と写真と動画っていうね、ファイルの種類に合わせて管理の方法もね、明確に切り分けています。例えば文書ファイルはですね、完全クラウド化して、もうローカルに一切データを残さないっていう風な管理をしていて、写真ファイルはですね、基本的には完全クラウド化にしていて、それにプラスしてね、ローカルの HDD とかでアーカイブ化っていう風な、そういう扱いをしています。で、最後、動画に関してはですね、もうクラウドには一切置かずに、完全にね、ローカル環境とローカルの HDD っていうね、もう最初から最後までずっとローカルの環境下でファイルを扱っています。ここからはですね、この文書ファイルと写真ファイルと動画ファイル、それぞれに関してもう少し詳しくね、僕がどういう風にデータを扱って管理してるかっていうのをね、ご紹介していこうかなというふうに思います。はい、そしたらまず一つ目の文書ファイルなんですけども、そもそもこの文書ファイルってね、Word だったりとか、Google ドキュメントだったりとか、あとはね、PDF の例えば契約書周りの書類だったりとか、PowerPoint とかね、Excel とかそういったものを文書ファイルっていう風に僕はね、区分しています。で、僕はね、この文書ファイルに関しては、もうローカル環境には一切データを置かずに、全部ね、クラウドにアップロードして、クラウドでデータを管理しています。というのもですね、iPad でまだね、すべての作業を完璧にこなせるわけではないからこそ、やっぱりね、iPad を使う以上、必然的にね、PC との連携とか、PC との使い分けってのを考えなきゃいけないんですよね。で、そんな時にですね、iPad とパソコン使ってると、なんかね、iPad 使ってる時に、必要なファイルがパソコンの中に入ってたとかね、その逆もしかりなんですけども、iPad の中にしかあのファイルなかったな、みたいなことが、やっぱ起きちゃうんですよ。なので、ローカルストレージには極力ファイルを置かずに、全部クラウドに置いてね、あらゆるデバイス端末から、アクセスできるようにっていう風な環境を構築しています。で、その文書ファイルのね、具体的な管理方法なんですけども、仕事用とプライベート用にね、ファイルを分けていて、仕事用のファイルはですね、会社で G Suite の法人用のプランをね、契約しています。このね、法人用の G Suite って、Google ドライブの容量が無制限で使えるんですよね。なので、会社の方では、その G Suite に契約した Google ドライブに、あらゆるファイルをね、文書ファイルを全部アップロードして管理しています。で、一方でね、個人用のファイル、個人で作ってるパワポとかね、その請求書の資料だったりとか、そういうのは全部 iCloud 上に僕はね、保存して管理しています。iCloud って、デフォルトだとね、5GB が無料で使えるんですけども、さすがにね、5GB だと少し少ないので、僕は有料課金で月額400円払ってね、200GB までストレージを拡張して使っています。iCloud って、Apple デバイスかつ、同じ Apple ID でしかね、使えないんですけども、その分ですね、容量に対する金額、必要な費用っていうのがすごく安いんですよね。なので、月額400円で、200GB までね、クラウドストレージ使えるってなかなか他のサービスではないので、Apple デバイスを中心にね、普段から使ってるって方はですね、例えば Dropbox とかね、そういうサービスよりも iCloud ストレージを増強した方がコスパはね、いいんじゃないかなと思います。
まとめるとですね、文書ファイルは基本的に全部クラウドストレージ上に置いていて、仕事用のファイルは Google ドライブに保存しています。で、個人用のファイルは iCloud ストレージに保存しています。で、ちなみになんですけどもね、 Google ドライブってその G Suite で容量無制限で使えるっていうのは確かに魅力なんですけども、 iPad アプリの Google ドライブがね、めちゃめちゃ使いにくいんですよね。未だにドラッグ&ドロップで Google ドライブ上のファイルを他のファイルにコピーできなかったりとか、使い勝手はね最悪です。なので、容量無制限とかね、そこまで大容量なストレージが必要じゃないって場合はですね、無理に Google ドライブを使わなくてもドロップボックスをね有料契約した方が iPad 使いには使いやすいんじゃないかなというふうに思います。本当にね、この Google 製のね G Suite アプリって、よく使うものがあってね、重要なアプリだと思うんですけども、いかんせんね iPad アプリの開発がすごく遅くてめちゃめちゃ使いにくいんですよ。なのでちょっと Google さんもうちょっと使いやすくしてほしいなっていうふうにね、僕はもう切に思っています。はい、そしたら2つ目、写真の管理なんですけども、写真管理はですね、先ほどお伝えしたように基本的にはクラウド管理をしていて、それに加えてですね、定期的にローカルのね HDD にデータを移行してバックアップをしてねアーカイブ化しています。具体的なね運用方法なんですけども、まずはですね、仕事であろうとプライベートであろうと、カメラを使ってね、ちゃんとしたカメラを使って撮影した写真は全部 Adobe の Lightroom CC っていうものにね写真を取り込んでいます。で、このね Adobe の Lightroom CC って基本的には写真編集のアプリなんですけども、クラウドベースで動いてるアプリなんですよね。なので Adobe の Lightroom CC に取り込んだ写真って基本的に全部自動的に Adobe の Creative Cloud っていうね、クラウドストレージにアップロードされるんですよね。なので iPhone からでも iPad からでも Mac からでもね、どんなとこから取り込んだ写真でも全部 Creative Cloud にアップロードされるので、あらゆるデバイスでね閲覧とか編集が可能になります。で、さらにですね、 Adobe のフォトプランっていうものに加入すると、 Adobe Lightroom CC で使えるね、その Creative Cloud が最大 1TB まで使えるんですよね。なので Adobe Lightroom に取り込むときにすでにねフォルダ分けとかをざっくりしておいて、もうその Creative Cloudクラウド上をクラウドストレージみたいな感覚でね、僕は写真をこう保存するのに使っています。で、そんな感じでですね、いろんな写真を Adobe Lightroom CC に取り込んでいくと、1TB ってね大容量とはいえ半年ぐらいでやっぱりいっぱいになっちゃうんですよね。そうなると半年に1回ぐらいの頻度でクリエイティブクラウドに入っているファイルね、写真ファイルを全部ダウンロードしてきて、それをローカルの HDD に移管して、クリエイティブクラウドの方をね、すっからかんにして、それをローカルに移すっていう風に、バックアップとアーカイブ化をしています。で、この時にですね、写真を全部 HDD にね、保存しちゃうと、写真がね、ローカル環境にしか残らなくなっちゃうんですよね。なので、この時にですね、HDD に移管するのと同時に、Google フォトにですね、同じ写真を全部一括でね、アップロードしています。Google フォトはですね、写真ファイルが少し圧縮されちゃうっていう欠点はあるんですけども、基本的にね容量無制限で使えるんですよ。なのでオリジナルファイルは HDD のねローカル環境に残しておいて、少しね圧縮された状態のファイルでも Google フォトっていうねクラウドストレージに置いておけば、後からねちょっと思い出を振り返りたいなとか、なんかね PowerPoint の資料に写真を入れたいなって時に、家じゃなくてもねどっからでも写真にアクセスしてダウンロードできるっていうふうなね、そういう感じにしています。というわけで、ここまではですね、プライベートとか仕事でちゃんとしたカメラを使ってね撮影した写真の話だったんですけども、 iPhone とかでね日常的に写真をパシャッと撮ったりすることもあるじゃないですか。そういうね iPhone で撮った写真ってのは基本的にね Google フォトの自動アップロード機能ってのをオンにして、もう全部ねカメラロールの中の写真を全部 Google フォトに自動アップロードするようにしています。こっちの写真はですね、特になんか HDD に保存するとか、なんかグループ分けとかね、フォルダ分けするわけでもなく、とりあえず全部の写真をですね、Google フォトっていうクラウド上にアップロードし続けています。Google フォトってね、すごく検索が優秀なので、そんながっつりとね、きちんと仕分けをしなくても、意外とね、欲しい写真を後から検索したりできるんですよね。なので、iPhone とかでね、なんかこう保存したりするほどでもないなみたいな日常的な写真は、とりあえず全部 Google フォトにアップするっていう風な運用をしています。まとめるとですね、カメラで撮ったきちんとした写真は、一旦全部 Lightroom に入れて、 Lightroom 上でねフォルダ分けをして管理しつつ、定期的にクラウドの写真を全部ダウンロードしてきて、ローカルにオリジナルを保存して圧縮版を Google フォトにアップロードするっていう風な運用をしています。で、iPhone とかで撮ったね、日常的な写真は、特にね、整理とか選別とかはせずに、もうとりあえず全部 Google フォトにアップロードするっていう風な運用をしています。はい、というわけで最後はですね、動画ファイルの管理なんですけども、これまでね、文書ファイルとか写真ファイルって、基本的にはクラウドで管理して、どっからでもね、アクセスできるようにっていう風な基本方針だったんですけども、逆に動画ファイルはですね、一つのファイルがもう数ギガバイトとかになる可能性もあるので、クラウドストレージと毎回ね、通信すると、結構時間かかっちゃうし、通信環境が安定して、
した状況じゃないとね、そういうことができないので、動画ファイルに関してはですね、極力ローカル環境で管理するようにしています。具体的にはですね、こうやって一眼レフカメラとかで撮った動画はですね、この純正の SD カードリーダーですね、これを使って iPad にね、全部取り込みます。iPad のカメラロールに動画が保存できたら、そこからですね、動画別、作る動画別にフォルダ分けをして、そこからね、ルマフュージョンを使って編集作業を行っています。で、僕の iPad はですね、1TB ストレージってね、一番ストレージ容量が大きいモデルを使ってるんですけども、それでもですね、僕ぐらいの頻度で動画を作ってると、まあ、2ヶ月ぐらいでね、もう 1TB いっぱいになっちゃうんですよ。なので、編集が終わった動画はですね、順次 iPad からローカルのね、HDD の方に移管してアーカイブ化を進めます。で、この時ですね、iPad からね、動画ファイルを HDD に送る方法なんですけども、これはですね、一番早いなと思うのが、こういうね、外部ストレージを使って有線で動画ファイルを送る方法です。僕もね、実際このレオイっていうね、USB Type-C で接続できる外付け SSD を使ってね、動画ファイルを iPad からね、こっちの SSD に移してあげています。この時ですね、このストレージの転送速度っていうのがすごく大事でですね、やっぱり動画って1本数 GB、もう多い時だったら1本 10GB 超えるような動画もあるんですよね。なんで、そんなね、大容量の動画をスピーディーに iPad から外付け SSD に移すためには、このね、SSD 側の転送速度がちゃんと速いものを選んであげないと、めちゃめちゃ時間かかっちゃうんですよね。で、僕が今使ってるのはですね、このレオイっていう中国メーカーのすごいコンパクトで USB Type-C 接続でね、転送速度も速い SSD を使っています。で、他にもですね、以前まで使ってたのは、このサムスン T5 っていうね、まあ、これもすごいコンパクトなんですけども、転送速度すごく速いって言われてるポータブル SSD、これを使っていました。で、こっからはね、ちょっと細かい話なんですけども、このね、T5 の後継機、サムスンのポータブル SSD T7 ってのがね、もっと速いって言われてて、これの 1.5 倍ぐらいの転送速度が出るっていうふうに言われてるんですよ。で、僕もね、買って持ってるんですけども、iPad で使うとですね、どうやら iPad 側の転送速度の限界で、そこまでね、T5 と実行速度で差がなかったんですよね。なので、僕が使っていろいろ検証した中では、T7 と T5 ね、転送速度がほぼ変わらなかったので、T5 で十分かなと思います。よりコンパクトなものが欲しかったら、このレオイのね、すごいちっちゃなコンパクトな SSD、こちらがおすすめかなというふうに思います。ちょっとね、込み入った話になるんですけども、このね、iPad で大容量の動画ファイルとかを取り扱うときに、パソコンと iPad でこう、動画のファイルをね、移行させるっていうのが結構ネックなんですよね。iPad に入れるのは楽なんですけども、そっから取り出してどっかに持ってって保存するのが結構めんどくさくて、なんで僕がいろいろ試した中で一番最善なのは、外付け SSD を使うか、AirDrop でパソコン経由になっちゃうんですけども、パソコン経由で保存するか、そのどちらかが一番ね、大容量のファイルを iPad から外に逃がしてあげる時には有効なのかなと思います。はい、というわけで今回はですね、僕の iPad のストレージ管理、ファイルの扱いについていろいろね、お話してきました。で、この動画で伝えたかったのはですね、大きく2つかなというふうに思ってます。1つ目が、iPad を使う際は、絶対ね、他の端末、パソコンとかとの連携がね、必須になってくるので、極力ファイルはクラウドストレージに置いて、ローカルでね、ファイルを置かないようにしましょうってことがね、1つ伝えたかったなというふうに思います。で、2つ目はですね、最後動画の後半でお話したんですけども、iPad からね、データを外に出すって、結構めんどくさいんですよね。外付け SSD を使ったりとかね、AirDrop を使ったりとか、ちょっと面倒なことが多いので、極力ね、僕個人としては、iPad の中でストレージに置いておける状態を長く持つ。なので、本当に 64GB とかだったら、すぐに iPad のデータもね、こう外に移さなきゃいけないと思うんですけども、1TB だったら、そのね、iPad の容量がいっぱいになるのに時間がかかるので、この移行作業ってのが少なく済むんですよね。なので、極力 iPad は大容量のストレージを使った方が、そのデータの管理、データの扱いって意味では快適になるんじゃないかなというふうに思います。この辺はちょっとまだね、iPad の欠点というか、データの管理周りがちょっと弱いので、そのね、弱点を補うためにも、自分でストレージをたくさん持つってのがね、今のところのベストな解決策なのかなというふうに僕はね、感じています。はい、というわけで今日の動画はここまでです。最後ちょっとね、細かい話になっちゃって恐縮なんですけども、今日の動画もですね、少しでも参考になったなとか、面白かったなと思った方は、動画の高評価、チャンネル登録、ベルマークの登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。